こんにちは、平山茂です。今日は10月13日水曜日、現在時刻はお昼12時を回ったところでございます。皆様、本日もお仕事お疲れ様でした。一日お疲れ様でした。水曜日が終わりましたね。残りはもうあとちょっとです。大丈夫ですからね。はい。さあ、私はね、ちょっと今大丈夫じゃないんですよ。ちょっとね、正直に、リアルにちょっと悩みがありまして、そう、薄毛なんです。薄毛ですけど、薄毛は別に悩んではいません。薄毛が悩んでないっていうのは嘘ですけど、薄毛は、まあ、ちょっとこの後ね、髪切るんで、さらに薄毛の具合がよくわかると思うんですけど、薄毛のことじゃない。チャンネル名です。チャンネル名をちょっと私、変えようと、決断しました。ただまだ決まってはいません。決まってはいないんですけれども、いろいろですね、思うところがあるんです。まあ皆様ももしかしたら、感じてらっしゃる方もいるかもしれません。まあ現在ですね、私、地球見聞録ですね。平山茂の地球見聞録というね、チャンネル名で活動をしているんですけれども、なんせ、まあ、今まで400本超えました。400本の動画のうち、実際にね、こう、見聞を広める旅に出てるっていう動画が、50本ないんですね。じゃあ残りの350本何してる？360本か。370本、380本ぐらいですけど、何してるのかっていうとですね、大丈夫だよって言ってるんですよね。なので、まあ基本的にもう大丈夫だよがメインじゃないかと。もう僕は堅くないにそうじゃないんだとこう言ってきたんですけど、やっぱりこう一年やってみてですね、いろいろこう振り返って、もうちょっとね、こう、いいチャンネルにしていきたいっていうのがもちろん、まあ皆様にももっといい動画を作っていきたいっていうのはあるんですけれども、そもそもこのチャンネル名をもういじる時が来たんじゃないかと。チャンネルにやっぱり大丈夫だよ、もしくは大丈夫という言葉が入ってないのはなかなか分かりにくいかなと。初めて見た方に、ね、初めてこう何かしら検索でパッと例えば私が出てきて、あ、地球見聞録なんだ、あ、なんかいろいろこう世界中を旅してる人の動画なのかなと思ってポチって見たら、佐藤さん専用、あれっていう、あれ、まあもちろんね、再生リストで、まあお出かけシリーズとか、まあ大丈夫だよシリーズ、ショート動画とかね、こう、福島の旅とか、そういうこう再生リストでいろいろ分けてはいるんですけれども、やっぱり、パッと見たときに、わからない。この人は何をしてるんだっていうのがやっぱりわからない。これは非常にやっぱりね、問題なんですよね。なので、まだね、チャンネル名、新しいチャンネル名っていうのは決まっていませんけれども、いろいろね、考えてます。もう1、2、10、20、まあ30個ぐらいね、いろいろ考えてはいるんですけれども、まあ、やっぱり大丈夫だよというね、活動は、もうずっとやっていきたいですし、やっぱり何が伝えたいかっていうと、もちろん、見聞、世界中の僕が見る世界をこう皆様にお伝えしたい
それ以上に大丈夫だよっていうやっぱ言葉の方がやっぱ僕にとっても重要だなと思いますので、ちょっとねチャンネル名に大丈夫だよ、大丈夫という文言を入れたいと思います。まあちょっと皆様からしたらね、全然大した重要な決断でもなく悩みでもないかもしれませんけれども、私にとってはちょっと、ちょっとねこう意地を張ってた部分もあったし、一度ね決めたチャンネル名は変えてなるものかと、うん、これで行くんだ、これを押し通すんだなんていうこともね考えたんですが、なかなかねそうもいかないということで、まあうまくこう臨機応変に対応してですね、まあ少しでもたくさんの人に引き続き大丈夫だよという、ね、言葉がこう行き渡ってね、当たり前のように使う言葉に、ね、なって、まあもちろんもう使ってる方もいっぱいいると思いますけれども、さあ、まあ、シンプルにねチャンネル名平山茂の地球見聞録ですけど、まあ、これはぜひですね、今チャンネル登録して、見てくれている皆様にもちょっとね何かいい案があればちょっとコメントにいただきたいなと思っております。ぜひいいチャンネル名をつけてください。はい、1個というのはまあ30個ぐらい考えた中でですね、ちょっとこれはダメかもしれないけど個人的に好きだなっていうのが一つあるのでちょっと言いますよ。平山茂の大丈夫専門店、ちょっといくつか言いますね。平山茂の常備薬は大丈夫、まあ、シンプルに平山茂の大丈夫だよ地球見聞録っていうのもありますしね、いろいろ。平山茂の大丈夫って一生言うやつ、茂、ね、おじさんの大丈夫放浪記、まあいろいろあるんですよね本当に。これ全部言ってもちょっとあれなんでね、平山茂の片っ端から大丈夫、大体大丈夫ね、ねって何ですか、大丈夫コーポレーション、もうこれはただ響きだけですね。大丈夫専門店街、これはちょっとね平山茂の大丈夫専門店とかかぶるんですけどね、うん、平山茂の You は大丈夫っていうのもちょっとこう若干いろいろかぐってる。平山茂の背中さすらせてもらいます、ちょっと言いにくい、ね、うん、ちょっとね本当にいっぱい出てきちゃって考えてたら逆に決められなくなってしまったんですけど、まあちょっとですね今後近いうちにもう10月11月もう10月中にもしかしたらチャンネル名をちょっと変えたいなと実際に思っております。はい、断固反対っていう方もねもしかしたらいるかもしれません。平山茂の地球見聞録でそのまま行けやってね思ってる方もいるかもしれませんけども、ね、まあ、ちょっとねこれはもう大丈夫はやっぱ入れなきゃいけないっていうのはもうこれは絶対だなと私は思っております。ということでちょっとね今日は何も解決してません。何か決定したわけでもないですけれども、今日はねずっと朝から、まあ、お休みだったんで朝からずっと考えておりました。そして今から髪を切ります。薄毛でも大丈夫、大丈夫、薄毛の皆さん大丈夫ですよ、大丈夫。薄毛薄毛生えねえかな本当に。
大丈夫か、大丈夫、大丈夫だ。皆様、薄毛はねちょっと関係なく大丈夫ですからね、大丈夫ですから、あなたは大丈夫です、大丈夫ですからね、本当にこれからも毎日言い続けますから、あなたは大丈夫だよってね。ちょこちょこ最近はあの誰々さん専用っていうのも作っておりますけれども、まあそれもね、あの自分事と思いながら聞いていただいても、聞いていただいてもいいですしね。ということで髪切ってますね、髪切ってきます、髪切ってきます、髪切ってきます。はい、ではまた明日お会いしましょう。平山茂でした。いいチャンネル名アイデアがあったらコメントにお願いします。ということでまた明日、おやすみなさい。平山茂でした。